今日はこのピーマンを書いて、ここに先生の言葉を入れます。先生の言葉は自分で道を作るしかないというのをここに今入れたいと思います。やっぱりね、もう苦手のピーマンだったり、それから絵手紙のスタートってよくピーマンでしたよね。苦手ながらも書き続けてきて、なんとなく自分らしい絵と字とに変わっていきました。ここにじゃあ墨をつけてスタートします。気持ちゆっくり書いています。なんかいつまでも墨が濃いなと思ったら少し軽くね拭いてもいいと思います。自分で道を作るしかない。でこんな風にピーマンを描きながら、スタートはいつもピーマンからだったなぁなんて思いながら、ここに自分の言葉もねちょっと入れましょうか。ここに入れます。スタートはピーマンからでした。そしてこの言葉は自分の言葉じゃないので、ここで小池先生の言葉よりということで書きます。こんな風にして時々先生の言葉を書きながら、そして励まされたりしながら今も書き続けています。